午前中ずっと通しまして、皆さんお疲れ様でした。最初の原さんから始めて、いわゆる合理的配慮等々に関しまして始まりましたね。でそれからあと、いわゆるその福祉の領域における問題でも、やっぱり合理的配慮というものをどう考えるかという問題、産業者の場合もそうです。で後の方に行きますと、最後は具体的なマニュアルになってきました。ちょっと一言言わせてもらうと、実は私、先ほど言いましたように、労働者審議会の委員やっておりまして、今度の法改正の中で一番大変だったんですね。特に合理的配慮につきましては、来年4月1日から、企業が義務化されることになります。法律は関係なしに、障害を持った人たちを雇うとは必ず合理化することで配慮するようになっています。で今年の6月1日にですね、実はその具体的なマニュアルとか Q&A 出してるんですね、事例集を。実は今回の皆さんの発表というのは、その事例集の中にそのまま組み込んでいくということになります。企業は必ずそれを見なきゃならない、そして合理的配慮しなきゃいけない。もう一つ、合理的配慮を動かすときにはですね、実は先ほどいくつかあって、本人がどのようにしてこの合理的配慮において相手するかがむしろ問題になっていきます。合理的配慮っていうのは、企業はですね、実は話し合いなんです、最終的には。で、話し合いですから、企業は法律上できちんとやっぱり準備いたします。そうすると、企業に相手をするこちらがどんな準備をして相手に話を持っていくかということがむしろ大事になってきます。先ほど言いました、いわゆるそのヘルスマネジメント的なものを含めて、自分の状態図をどう理解し、そしてそれに対する対応の仕方をどういう格好で自分が理解し、この2つをどうやって相手に伝えるか、このことが極めて問題になっています。今日は、そうしたのを踏まえまして、午前中、結構私も今直接関わっております法改正、そして合理的配慮に対するような講演会しなきゃいけないんですけど、それと噛み合わせて、よく分かったところでございます。皆さんお疲れ様でした。午前中これにて、休憩ということになりまして、予定通り午後はですね、昼休み終わりまして13時から、ここで改めて第2部ということで、難病の患者の就職サポーターのワークショップを始めたいと思います。しばし休憩ということで、お疲れ様でした。事務所から連絡がございます。お手元にございます午前中のアンケートを申し訳ありませんが、ご記入いただいてですね、出口のところでお受け取りして